待たせしました、アイスコーヒーです。ありがとう。いやー、志村ちゃん相変わらず可愛いね。もういつもそうやって言うんですから、嘘ばっかりじゃないですか。嘘じゃないって。嘘ですって。ひときわ可愛いよ。もう顔がおかしいです、うん、顔がおかしいってどういうことよ。ね、そういえばさ、はい、もうじきヤングダービー始まるね。そうなんですよ。今年も期待の若手レーサーが揃いましたね。ねえ、しかも、うん、今年は徳山で開催なんです。地元ですよ。そうだよね、あすみちゃん、うん、地元だよね。そうなんです。え、じゃあもう、うん、徳山とヤングダービーのことは任せても大丈夫かな、うん、ヤングダービー憧れの大会だったんですけど、うん、資格がなかったんです。なんでだろう。でも、うん、今日はお任せください任せていいの？いいんですよ。ほんと？情報だけはバッチリなんで。お任せください。かわいいわ。それでは今日はヤングダービーに出場する期待の3選手に来ていただきました。皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。あ、こんにちは。今日はよろしくお願いいたします。中村選手はね、4年前かなんかにインタビューさせてもらった以来だもんね。あ、そうですね、はい。ね、あの中村選手綺麗だけど他に女子レーサーってこの人綺麗な選手いるって聞いた時に、いや全員芋ですねって言った時にそんな絶対言ってないでしょ。いやいや言った言った芋しかじゃないのかなで、上条選手と豊田選手は今回、まあ、初めましてということで、この二人がさ、いやいや僕はそんなもう先輩たちにみたいな感じで言いながらまくり出してくるから怖いよね。そんな感じなんです怖い。さあ、まあね、あのヤングダービーがね、まあ、始まるということで、うん、そうなんですよ。このやっぱあれですか、ヤングダービーっていうのは、まあまあ、若手レーサーの中でいうとやっぱり一番身近なビッグタイトルになるんですかね。あ、まあそうですね、若手の中で一番決める大会なんで、うん、大きいレースに出るために一番近道じゃないかなと思います、ここを勝つのが。このヤングダービーの雰囲気ってどんな感じなんですか、うん、他のレースと比べて。近い域の方ばっかなんで、まあ、執念とかに比べるとやっぱり和気あいあいとしてると思いますけど、この大会ってなんかもうここ一番絶対勝ちたいみたいな若いもう勢いある子が来たり、まあそろそろ優勝したいでちょっと落ち着いてきた僕らみたいなやつもいれば、そういう若い子もいてるんで、結構なんか面白いレースにはなるんじゃないかなと思いますけどね。新入とかってどんな感じなんですか、ヤングダービーは。まあ僕らはどっちかというと先輩で行く立場なんで、やっぱしっかり新入も動いていくことはあると思いますし、まあ若手からしたら多分鬱陶しいなと思うでしょうけどね。鬱陶しい。中村選手が3年ぶり2回目ということで、2回目です。はい、ママさんレーサーになるとやっぱ強いっていう、私以外はあると思いますよ。そんなことないでしょ。いやどうでしょう、私も1回しか走ったことないんで。そしてまた女子レーサーの優勝っていうのも、うん、見てみたいよね。徳山の開催なんですけども、うん、徳山得意だっていうの人います？これいねえな、うん、あれ声が上がらない。あ、回転がちょっと上がらないレース上なんですよね、どっちかというと。まあ、あと墨の屋育ちっていうのもあって、プロペラの形がどっちかというと墨の屋の回転を抑えれる傾向にあるんで、プロペラ調整っていうのはちょっと難しいですね。はい、いや、うん、私夏場が特に苦手で、さらに回転が上がらないので本当に苦手です。うん、いや、ケンシロウは絶対得意ですよ。ケンシロウは多分僕毎回割といい感じの仕上げはできてる気はします。プロペラ的にも合う、僕は回転回す方なんで、ノブさんと多分逆というか、まあちゃんと回せるなら多分そこら辺は好みに合ってくるんじゃないかなと思いますけど。ヤングダービーっていうのは G1 の初勝利が多い大会というふうに言われてるみたいなんですけども、うん、その時の水神祭の様子というのが、なんか同期の野中一平ってのがおるんですけど、うん、はい、あの人は多分水神祭飛び込むのを一番にメインにしてるんで、なんかいつも上半身脱いでませんか？はい、そうですね、なんか大体は同期、まあ、同期の水神祭か、まあ、同志部ぐらいやと思うんですけど、一緒に飛び込むって、うん、多分一平さんは多分関係なくても全水神祭に出てくると思うんで、うん、ボート界のお祭り男なんですかね。そういうことですかね。水神祭を得意にしてると初めて聞きましたもんね。まあ多分、いや、なんか3人でこのヤングダービーでなんか思い出のレースとかあります？ああ、兄弟レースしたのは ありましたね。これどうなんですか、もう関係ないもんなんですか、兄弟でやるのと、やりづらいもんなんですか。
私は枠が遠かったんで全然 気にはしてなかったですけど、うん、やりにくいですよやっぱり。やっぱやりにくいんだ。やっぱ戦いたくはないですよね、はい、そのお互いバチバチっていういうほど仲悪いとかじゃないんで、でも仲がいいんで、まあ、やっぱできれば戦いたくはないですね。豊田選手は第6回大会で優勝戦に出場されてます、うんうん、あ、無駄夢中でしたね。これ参加度だったんだよね。まくってくれしか思ってなかったんですけどね。参加度してくれてありがとうぐらいに思ったんですけどね。なんかひょうやさんがめっちゃ笑顔やったのを覚えてます。ピッと当たったで。これ終わってですか。辛い笑顔やろ、優勝してんねんから優勝してるからそれバリイケメンやんと思ってますね。まあ、長井選手もイケメンなんだよね。そうですね。できればイケメンに勝ってほしくねえんだけどな。それは何の希望ですか。ね、私心の声が漏れちゃう。心の声出てましたね。ほんまっすよね。もうイケメンは別に。いやこれ同じ男だったら分かると思うんだけど、イケメンでさらにボートも強いってイラッとするよね。イケメンも強い、せめてなんか足ぐらい臭くあれとか思うよね。かわいすぎます。ひがみがすごい。夏場はみんな臭いんじゃないですか。イケメンでもそれは汗かくもんね。永井選手は女子から見てどうという。いやもうイケメンで、イケメンで優しくて、でボート強いし、何も火がない人って思ってるんですけど私。くそー。あー全然おもんないわ。おもんないわ。ヤングダービーで、まあね、今までいろいろありましたけど、このレースの優勝戦はすごかったっていうのは3人はあります。去年かな、僕は多分磯部さんが指したのは、すげーってなりましたね。そこで、あ、ちょっともう完璧に逃げちゃったかなと思ったんだけど、これ、うん、これいい指しですね、本当にすごい、ね、はい、記憶に新しいですよね。新しいし、うん、俺この船券当たったからすげー嬉しかったんだよね。わー、お客さんもいっぱいいますね。そう、喜んでる人いた今、うん、すごい よく見ましたね、今の一瞬。今めっちゃ喜んでましたよね。ジャンプしてましたもん、女性の方が。めちゃくちゃ胴体視力ええな。胴体視力だけは。さすが元レーサーだけは。さあ、ここで歴代ヤングダービーの覇者の方からメッセージがございます。すごい。あー、もう全然ないです。あの1個のレースとして、まあその前に入る前から唯一分かってたのはドリームが1号艇っていうことだったので、そこだけ本当、しっかり結果残したいと思ってました。ヤング戦、新王座時代から含めて成績ものすごく悪かったので、無事故完走という、はい、安い目標で。安い目標なんです。まあ水神祭祭りじゃないですか。夏で良かったなと思います。夏っていうかこの時期で、冬とかじゃなくて、はい、ビジョンに囲まれたな。なあ、カットしておいてください。この番組に上条さんと、キャミ条さん、今ちょっと噛んだっすよ。ノブは私生活でも一緒にゴルフ行ったりとかしてたんで、仲いい人が頑張ってもらえると、はい、こっちも頑張れるんで頑張ってください、ノブ。はい、中村桃香、あんまりちょっと一緒になったことがなくて、喋ったこともないので、秋友のあれですよね。G2 かなんか撮ってるんで、秋友のあれ、全然楽勝で秋友のヤングダービーが取れると思います。はい、頑張ってください。ケンシロウは本当は最近よく一緒になるんですけど、まあ、僕が言うのもなんですけど、本当はターンとかうまいなって思うんで、一発いいエンジン引いて、はい、東海で連覇していただければと思います。頑張ってください。まあ、茅原さんよりは滑舌はよくメッセージ伝えれたかなと思います。はい。中村選手のことが、秋友のあれっていうのはなかなかすごいよね。ちょっと、はい、メッセージいただきましたけど、上条選手いかがでしたでしょうか。まあ、本当にゴルフとかも一緒に行かせてもらってるんで、磯部さんからね、そういう言葉もらえて僕も頑張ると思います。で、豊田選手は、いつもよく可愛がってもらえるんで、まあ、なんとか東海連覇できたらなと思いますけど。さあ、そして徳山で前回行われたヤングダービーというか、一つ目、新鋭太田ですね、はい、その時に優勝された茅原さんからインタビューがございます。こちらをご覧ください。滑舌大丈夫かな。最後だったと思うんで、まあ、ちょっとここは優勝したいなと思って、すごい減量していった思い出はありますね。はい、そこからまあ SG とか
行くわけなんで、まあ、もっともっと頑張らないといけないなっていう、こう思いが、まあ、出ましたね。はい、まあ上条とかはもうすごいなんかチャラけてるけどいいやつだし、すごいね、楽しいやつなんで好きですし、で中村さんもまあまあそんなに何回も喋ったことはないですけど、すごいいい子だなと思うし、まあ印象はすごくいいですしね。 あともう一人豊田くんもなんかレース場でもハキハキして、なんか頼れる後輩感ありますけどね、はい、そうですね、若手の登竜門だと思うんで、ここを勝って、上の舞台で、活躍してください、はい、頑張ってください。はい、とりあえず分かったことは上条くんはチャラついてるってことですね。そうですね、それが一番印象に残りましたね。なんか二人のコメントと僕だけ全然違いましたよね。なんかおしゃらけてるやつだけどいいやつっていうの。ちなみに茅原選手、磯部選手はヤングダービー新英王座卒業のタイミングで優勝されてると。え、ノブさんあと何回なんですか。次含めて3回かな、年だけで言ったら。ケンシロウくんは僕ノブさんが3回やったら多分4か5か。そこら辺、私が一番早いってことですか。一番おばさんってこと。来年ラストなんですよ私。一番おばさんってことですね。いや、それは言ってないで俺やめてよ。あ、アッシーの前でそんなこと言うのやめてあげてよ。ごめんなさい。まあここからはやっぱりプライベートの話も聞きたい。なんか最近ハマってることとか、なんかこういうのやってますよとかっていうのあります。自分は、はい、ゴルフとゲームですね。エイペックスっていうゲームやってるんですけど、先輩とかと喋、はい、りながらゲームしてます。トヨタ選手は何かあるの。僕もまあゴルフ。ボートレーサーの方ってゴルフ好きなんだろうね。女性の方も結構されてますよね、女性レーサーに。結構、はい、行ってる人多いと思います、うん、あれなのかな、やっぱ普段水面にいるからやっぱりなんか芝生の上にいたいのかな。丘の上にあとはもう家で引きこもってお酒飲んでます。でもこの3人でパッて見た中でさ、一番お酒強そうなの正直ももかちゃんだよね。いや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 、そんなことはないと思います。絶対豊田君の方が強い。いや、だってあのソファー座ってたらもう完全にもうブランデー乗ってたんですよ。あ、こうです。そう、ノーマークロンって、うん、あれ多分今画面に映ってないんだけど、ちょっと左に振ったら多分テキーラとか置いたんじゃないの。ありそうですね、ワインセラーなんていうかね。ありそうですね。ありそう、ありそう。でも中村選手、このコロナ禍でなんか家でやってることとか。まあ私がそんな趣味ないんですけど、まあ旦那さんと子供とよくキャンプは行ってますね。料理でなんかこだわってる料理とかあります。よく作る料理とか。いやいや全くないですよ。もう普通にバーベキューしてるだけです。私はもうずっと飲んで食べる係なんで、もう旦那さんがもう全部やってくれて。家では料理しますか。します、子供の分は、はい、作ります。子供のご飯は。得意料理は、はい、うんうん、やめてください、もう聞かないで。名前のない料理ってことですか。いやもう聞かないで、マジで聞かないから。とりあえず焼くみたいな感じかな。あ、そうそうそう、とりあえず焼く。ちょっとじゃあ得意料理グリルでいいかな。あ、いいです、もうグリルしか使ってないです家で。そういうことで焼くか。豊田選手、食事とか普段どうされてます。コンビニですね。豊田選手はまだ結婚してないもんね、はいはい、そうなんですね、はい、ウーバーイーツとかは届くんですか。あ、ちょっとウーバーイーツないんで、うん、同じくないんですよ、下関、うん、ちょっと住む場所によってね、うん、でも上岡もね、うん、結婚もされて、うん、はい、自分は奥さんが作ってくれますね、ご飯は。奥さんの好きな料理なんですか。奥さんの料理だったら僕はハンバーグが一番好きかもしれないです。味、そういうハンバーグって子供っぽいじゃないですか。いやでも好きです。いや、わかる、はい、このさ、上条くん、奥さんがさ、ひき肉をこねてる姿ってものすごく美しいよね。あ、まあ、はい、そうですね。後ろからちょっと見てます、こそっと。いや、見ちゃうよね。あ、まあ、はいはいはい。え、ノブさん、見てるんですか、ね、料理して。絶対見てないでしょ、まあ、絶対エーペックスしてますやん、つって。バレてますよ。見てるから、俺ちゃんと見てる。ご飯できたよって部屋から出てくるかもしれないです。レース場と家のご飯はどっちが好きですか。まあさ、できれば家のご飯が食べたいですけど、僕はもう、まあ、ナルトの味噌汁がめっちゃ好きで、うん、ああ、うまい、めっちゃうまいっすわ、うん、どう違う、なんか味も美味しいし、そのわかめとかいっぱいたくさんあって、あで、すだちを入れるんですよね、ナルトの味噌汁には、うん、
はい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 、それ入れたらまた美味しくて、もう24畳中一番うまいんちゃうかなって僕は思ってます。徳山もご飯美味しいイメージあるんで、なんか徳山で何日目かに牛タンが出てきたんですよ。結構分厚めの、昔フグとか出てましたよね。出てました。しかも全県日に、ね、そう美味しかった。フグ刺し、フグ刺しです、さあというわけでここまでは3選手のいろいろな面をお話ししていただきましたけども、ここからさらに深く掘り下げていこうと思いまして、こちらのコーナーをご用意いたしました、題して究極の二択クイズ。よいしょ。さあというわけで皆様にはですね、二択の問題を10問出しますので、札ですね。あ、そうそう、それをですね、A、B というふうに答えていただきたいと思います。はい、では行きましょう。第1問、A、モーターさっぱりだけどインコース。B、伸び強力モーターだけど6コース。まあ、分かれますね。あ、分かれる。ほー。第2問、A、風速10メーターの向かい風での4コース。B、風速10メーターの追い風での1コース。お上げください。どうぞ。分かれましたね。なるほど。4コース。さあ、第3問。A、超出足型モーター。B、超伸び型モーター。節間戦うならどっち？あ、なるほど。節感ね、1レースじゃなくて節感なんですよね、ずっと。お、揃いましたね。これは揃った。ちょっと後ほど聞いていきましょう、はいはいはい、さあ、第4問目。 A、 真夏のデイレース。 B、 真冬のナイターレース。走るならどっちがいいということですけども、好きな方ですね、好きな方。分かりましたね。さあ、次続いていきましょう、第5問目。 A、 究極のペラ調整能力。B、 究極のモーター整備力。あったらいいなと思う能力はどちらでしょう。あ、分かれますね。男女で分かれますね。結構ここ結構分かれんだね。なるほどなるほど。さあ、第6問目、A、 同県の先輩。 B、 同期の仲間。同時に食事に誘われたらどっちを優先しますか。やっぱり先輩なんですね。なるほどなるほど。はい、そして第7問目、A、 時間にルーズな人。 B、 お金にルーズな人。恋人にするならどっち。これめちゃめちゃ興味あるな。ちょっと気になりますね、後で聞いていきましょう。さあ、第8問目、 A、 何の取り柄もないけどルックスは最高。 B、 才能にあふれているけど顔はブサイク。ご自身が生まれ変わるならどっち。生まれ変わるならですね。こっちかな。これは。分かれましたね。はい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 。さあ、続いていきましょう。第9問。A、人の心が読める能力。B、未来が見える予知能力。欲しいのはどっち。なるほどね、なるほど。これもちょっと怖いけどな。さあ、ラストですね。第10問。 A、 嫌われ者の大金持ち。 B、 みんなから愛される貧乏人。どっちになりたい。ここもね、これ、本心で答えてくださいよ。本心でね。本心で。なるほど、分かりました。分かりました、はい、じゃあ10問終わりましたけど、ちょっと気になるところをね、掘り下げていきたいと思います。まあ、ちょっと1問目からいってみましょうか。今日は上条選手、中村選手は B の伸び強力だけど6コースをやりました。モーターさっぱりって書いてたから多分相当出てないんちゃうかなと思って多分乗り心地もクソで多分鬼出てないってなったら、それやったらめっちゃ出てて6コースの方がいいかなって、道中とかもしかしたらとか思って。私もそうですね、なんか6コースから6投でパー、パーやけど、一等取ったら、一等取ったらわーってなるじゃないですか。多分ですけど、今豊田くんの顔見てたら B に変えたいなっていう顔してるけど大丈夫。ちょっとミスったかなみたいな。じゃあ2問目いきましょう。やっぱりスタートいけるなら、って思ったら4コースの方がチャンスあるし、じゃあ B はちょっと本当に不利ですもん。いや、もう2コースの風ですもん。中村選手はでも B。B、はい、私はもう本当に白波とか立ってる、もう切った時にバーンってなるような10メートルって考えちゃったんで、いや、そんな中でなんかやったら1コースでみんななんかさよならって飛んでてくれた方がいいかなと思って、僕もノブさんと一緒ですかね。 B、 10メートルの追い風で
自分が綺麗に回れる自信がないから大丈夫、みんな綺麗に回れるってさあ、というわけで次は揃いましたね、はい、最大3問目、はい、皆さん A を選びました。やっぱり出足型の方がやっぱり絶対着取りやすいですし、その伸び型ってどうしてもやっぱりリスクもあるんで、ピット離れだったり道中の乗り心地とかをやっぱ捨ててる部分もあるんで、まあ多少伸びなくても出足ある方がやっぱレース3周するって考えたらもう僕は絶対 A かなって思いましたね。まあ、自分のレーススタイルを考えても、A の方が道中さばきやるので、一発勝負のところは絶対 B 選びますけど、私も基本伸び方はあんまりしないんで、はい、A です。そうなんでしょうね、着順が取りやすいっていうふうに、ね、言われてましたもんね。なるほど、次行きましょうか。ここも揃いましたね、第6問目、お三方は皆さん先輩を選びましたね。もう同期なんとか別にいつでもいいですもんね、言うたらーボートレーサーの飲み会ってももかちゃんはどんな話をするんですか、女性レーサーといった時は。子育てについてとか。子供が生まれる前はちょっと変な話とかね、私もしてましたけど。あ、子供が生まれる前はそうですね、なんかいろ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 話してましたねそれこそ女子選手も誰々選手かっこいいとか、そういうなんか節感でこういう男子選手で面白い人がおったとか、宿舎で今節の中で一番かっこいい人誰とか絶対言ってましたよね。あ、言ってましたね。今後戦いったら大体今でもやってますよ、みんなベスト3、今節ベスト3まで行くんですよね。それはだって男性レーサーもみんなそうでしょ、やっぱり。そうですね、そうですね、最近あの子綺麗になったよなとか可愛いよなとかだってヤングダービーとか女性陣が結構独身女性が多いんで、多分みんなそれ男あさりに行ってるようなもんですよね。ちょっと言い方が、ちょっと言い方が、それね、もう言い方全員じゃない、いいでしょ、いやもうちょっと言い方あったでしょ、全員じゃないと思う、オブラートね、そうそう、オブラート全員ではないと思うけど、ここはもう豊田選手、今年はちょっと出会いを求めってことになりますか。まあ桃岡さん頼みかな私なのにまずイメージ上げてもうて、あー、オッケーオッケーオッケー、はい。でもあれだね、ピット映像とか見てちょっと豊田選手がニヤニヤしてたらなんかいいことあったのかなと思ったわけですねちょっとこの辺確認した方がいいですね、ヘルメットの中まで7問目いきましょうさあ行きましょう。まあ時間守ってくれる方がいいくないですか。時間にルーズな人は多分一生時間にルーズやから、そうそうそう、多分お金にルーズな人は多分何かしらあれば多分変わると思うんですよね、心が広いな、ももかちゃん多分直す自信もあるんでしょうね多分いやもう全部キャッシュカードか何かもこうね持ったら武田選手縛られちゃってるんですよね縛ってないそれは縛ってない、ね、でも豊田選手はお金ルーズな方が嫌だと、うん、だってレース行った間になんかわけわからんお金の使い方されてなんかもう全部なくなりました言われてたらもうパーってなるんですね究極すぎるやろそれは時間の方が許せる気がします。なんかいやだってそれが 何回も続いたら無理やって。例えばレストラン行きましょうとかって言って、6時に予約してたのに全然コンコンコンってなって結局来たの7時半とかなったらめっちゃイラッとしません？いやそれはやばいな、ほんまに。いやもうそれ、予想しますもん、そうやったら時間ルーズって分かっとったらもう6時って言っといて、でも向こうも予想しとるかもしれんレキレキでもあれじゃ待て究極やからこうへん多分あ、そうか、もう来ないっていうこともあるそれもあるけどこの論争は長くなりそうっすね。ねえ多分一生皆さん譲れない、譲れない、ここは譲られへんとか分かり合えないところが次の行きましょうか。さあというわけでラストですね、はい、ここも揃いました皆さん B。 でも流れ上がれるじゃないですか B の方が。一生それではないですね、今一瞬そっちになってそこからはもう僕に任せてくれますよね、人生いやいやアイダーダンサーみたいなこれは B 選んだ人は生涯貧乏ですから、そんな人はちゃんとお金持ってるはず、なんか成り上がると思うけどな、なんかいやでもこれはちょっと究極の選択がなかなか難しかった ね、うん、でもちょっとこう皆さん面白い回答がねちょっと聞けて、さあ、はい、というわけでそろそろお時間となりましたが、うん、ここで3選手へあの偉大な大先輩からメッセージをいただいております。こんにちは、今村豊です。やはりこの舞台であの活躍ないし優勝した選手っていうのは後に中堅ベテランになってもやっぱり活躍してますのでね、大事なレースになってくると思います。うん、若いですからやっぱり元気のあるレース、やっぱり負けても豪快にまくっていくとか豪快にまくり差し入るとか
そういったレースをして、とにかくファンの皆さんをね、魅了していただきたいと思います。上条選手とはですね、私が現役の時よく一緒になってまして、見てました。で、やっぱり若手の中ではちょっと光るものがありましたし、今後も活躍してくれる選手だと思いますし、またこの業界をね、ボート界を引っ張っていってくれる一人になると思いますのでね、ぜひともこのヤングダービーで活躍していただいて、みんなの手本となるようなね、レースしてほしいと思います。このヤングダービー、まあほとんど歴代覇者を見てもね、男子選手ばかりだと思うんです。女子でもこのヤングダービー勝てるんだっていうところを見せてほしいですし、ぜひともね、頑張って走っていただきたいと思います。はい、彼も何度か一緒になりました。まあいいレースしますしね、もう彼も上条選手と同様、やっぱりこれから若手を引っ張っていく一人として頑張っていってほしいと思います。ボートレーサーっていうのはですね、どこのプロの世界に出しても私は本当に恥ずかしくない、自信を持って皆さんに紹介できるような選手ばかりなんです。ですからぜひとも選手みんなを応援してやっていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。さあ、ね、上条選手いかがですか、聞いて。いや本当にありがたい言葉でしたね、で、まあ、お元気そうで本当に良かったです。はい、ね、僕らも若手なんで、まあ、そうやってレースでね、印象付けられれば一番いいなと思いますよね。で、あとはやっぱりね、女性レーサーで、やっぱりね、優勝っていうのをやっぱり今村さんも期待されてました ね。さあ、ここでですね、視聴者の方へプレゼントがございます。はい、皆さんにはスナッチのぬいぐるみをね、お渡ししてあると思いますので、そちらにサインをしていただきたいと思います。こちら番組の最後にですね、キーワードをお知らせいたしますので、どんどんこちらのプレゼントにご応募していただきたいと思います。どこ書きました？あ、横にした。横の人見ればケツかな。頭、皆さん人と違うという最後にですね、お一人ずつちょっとヤングダービーへの意気込みを聞かせていただきたいと思うんですが。はい、今ヤングダービーは若手の一番決めるっていうのもあるんで、しっかりまずはそこで結果にこだわって、さっき今村さんもおっしゃってた、こう印象付けられるいいレースをしたいと思います。はい、兄と旦那さんとこの大会盛り上げれるように一生懸命頑張って走って上司の中でも頑張りたいと思います。よろしくお願いします。ファミリーヤングダービーってなかなか、ね、なかなかないよね。はい、まあ、若手 そのすごい活躍する選手ばっかりが集まるんで、面白いレースにはなると思いますし、ここに今いてる3人、僕含めて3人も、その期待に応えれるように頑張りますし、まあ、コロナが明けて、来れるようになったらまた皆さん見に来ていただいて、たくさんの応援のほどよろしくお願いします。豊田選手からじゃあ今日の感想をいかがでしたか。はい、いや、もうなんかいろいろな究極の2択すぎて全てが、はい、それがすごい印象に残りました。で、中村選手はいかがでしたか。いつもあんまりレース上では喋らないとは言わないですけど、深くは関わらない3人なんで、ここに来て3人とも仲悪いとかやめてよ。ごめんなさい、言い方間違えました。すごい楽しかったです。はい、ヤングダービーも頑張ります。はい、頑張ってくださ い、ありがとうございました。上条選手、はい、お願いします。はい、まあ本当に未来が読める能力があれば、何年か前にももちゃんともっと仲良くしておけばよかったなって思いました。やっぱりあれやったかって思いましたね、本当に。まあでも本当楽しかったですし、まあ、ここの3人も全然本当は仲いいんで、まあ、応援しておいてください。というわけで最後は皆さんお別れしたいと思います。はい、今日ありがとうございました。ありがとうございました。はい、頑張ってください。番組をご覧の皆様に抽選で選手のサイン入りスナッチぬいぐるみをプレゼントいたします。ご希望の方はキーワードを添えてヤングダービー特設サイト内応募フォームからご応募ください。さらにヤングダービー開催中、毎日ボートレース徳山公式 YouTube チャンネルにて YouTube ライブを実施。 MC に長島智博を迎え、
デヴィ夫人やパチスロライター七瀬静香、松本バッチなどが船剣バトルを行います。優勝戦勝負企画、プレゼント企画などもご用意していますので、ぜひご覧ください。